で、じゃあ一つね、はい、じゃあ失礼します。汚い人もそういう時汚いから昔でも汚いから昔あったよね。お願いします。先ほど申し上げた通り、まず軽くこう全体を流していただいて、で特にあの何ですかね、石鹸カスがたまりやすいこういうところをちょっと重点的にこう流していただいて、先ほどちょっとご懸念いただいていたアンテナもしっかりこう洗い流して、これで、はい、大丈夫です。であとはどうしても先ほどと一緒にここに石鹸カスがたまってしまうのをこう水抜きをして防ぐみたいな形で、今タオルがなくてあれなんですけど、ごめんなさい、あ、すいません、ちょっとお返しします、ね、これで、子供のママどういうことか分かんないよ、こういう感じですね。嘘品質の方がいるかもしれない、全然問題ない、経験の中にご利用いただける経験の中にいるかも絶対いると思う